みんないくよ。3、2、車乗る。あ、いいね。1、ファイヤー。まずはセレモニーの始まりです。きたー。でこれがわっせこれやばくない？ここでいい？絶対ホワイトアウトするけど、こうするか。おいこれやばいで。やばい来るぞ。来た。どうなる？動いてる動いてる。ちょっと動いてるけど車がさ耐えられなくて爆破したんだけど